こんにちは、台湾観光親善大使目指すマンです。ラゾーナ川崎の1階に人民楼があるとのことでやってきました。お、いいですね。じゃあちょっと歩きますね。はい、ということで着きました。メニューを見ていきますね。ん、あまり種類がありませんね。そうみたいです。鶏白湯麺の小籠包セットを注文しました。出来上がるまで待ちます。はい、ということで出来上がりました。美味しそうですね。どっちも美味しいのですが、鶏白湯麺には台湾感はないですね。日本で展開されている人民楼はコンセプト別に色々あるみたいです。ラゾーナ川崎は人民楼シャオカンとなっており、正直シャオカンは微妙だと思いました。ノーマルな人民楼にも行ったことがあるのですが、メニューも豊富なのでがっつり食べたい場合はこちらをおすすめします。といったところで、この動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。